AKB48 ハルピョンこと橋本春奈です。おはようございます。今日は劇場の前にとあるお仕事があって、それのために今からメイクをしていきます。でこのままこのメイクのまま劇場にも出るので、まあもちろん直しはするけど、普通にだから普通のメイクをしていきます。もうすぐなくなる。でも新しいの買ってます早い。ちゃんとストックはあります。メイク道具がなくなった瞬間って結構嬉しいかも。私なんかあ使い切れたみたいな気持ちになる。うん。だからすごく嬉しい。なんかやっぱりこのメイク道具も試したい、あのメイク道具も試したいみたいなタイプの人だから私。そうだからいろんなメイク道具を試しすぎちゃって、いつもなんか中途半端なのが多くて、だから嬉しい。そして今日は時間もあるので電気ビリビリなんてしちゃいまーす。アクスタのね販売時間ストーリーを間違えてた、ごめんね。うん、おもろい顔、半目で顔半目で見てるけどめっちゃおもろい。全然左動いてくれないんだけど、え、そういうことある？そんなこと、あ、多分水分が足りない。うん、左の筋肉死んでますね。全然動かない。来てる。
まあ夜もやってるんで朝はこれぐらいにしておきましょう。昨日も言ったけど夜の方がパックしながらやってるから水分量がずっと保たれてる状態で、そう肌にねできるので、夜の方がたっぷり時間かけてやってます。昨日の夜もやりました。最近なるべく毎日パックするようにしてて、もちろんなんかもうめっちゃ眠いみたいな日とか、もう今日無理だみたいな日は、その次の日が休みだったらやらない、次の日仕事だったらやるけど、うん、死んでもやるけど、なるべく頑張ろうと思って、やっぱり今の間違えた今の努力が20年後の自分の肌を作るので、今を全力で頑張ります。40歳の自分が楽できるように、アルピオン全然年取らなそう。いや年は取るんよ年は取るんよ、ほんまに。取らせてくれ、むしろ。取らせてくれ、取りたくはないか。そう、でも見た目はずっと若くていたい。ですね、あービリビリしてる、気持ちいい。あ、切れない、アラーム。おはよう、10時です。寝ながら、あ、脳みそ寝ながら配信見てた人、今ので脳みそ起きそう。おはよう。12時に起きる予定、2時間早く起きちゃったじゃん。何でもできるね。やったね。
今日はどこに行くんですか。今日は劇場です。あとその前に一個お仕事があります。劇場を知らない人に劇場の魅力を伝えてください。オンデマで見る、見て頑張ってオンデマにもアピールする。迫力、距離が近い。爆裂、爆裂は分かんない。時と場合とその人が座ってる場所による、うん、大迫力、めっちゃ近い、めっちゃ目が合う、照明がキラキラ、それはそう。なんか朝からこれ飲むの日課になりすぎてる、やばい。次この時間のこれは9点です、きっと。はい、正解。天才。すごすぎ、ハルピョン。やば、携帯落ちた。この間さ、せっかくフィルム変えたのにさ、また落としてバキバキになった。最悪。悲しい。結構よく。すごい。OS 版の写真めっちゃ可愛いだって。なんかあのみんながツイッターで上げてるの写真見たけどさ、すごいあれだね。アンニュイな感じ。
私はヤギちゃんとヤギちゃんのあれを着てます。ヤギちゃんの制服を着ています。こんにちは。ハルピョン自引きして嬉しい。それは最高じゃん。めっちゃ嬉しいやつ。メイクうち助言したっけ。なんかありがとう。してたならしてたならありがとう。夏のメイクとかかな、まあ、言ってたかも。そういえば薄めにみたいな。エクスタゲットしてね、ぜひ。注文したい。ありがとう。高野さんハートありがとうございます。ストーリー、私のストーリーから飛べば多分リンクすぐ見つかると思うんで、ぜひストーリーから飛んでください。って言えばどっちがおすすめ？でもサイズ感が全然違うのよ。全然ではないけど、まあちょっと違うのよ。そうだからコンパクトがいいなって方はピンクの衣装の方、新衣装だけど大きいのがいいなって人はカラコミンクの衣装の方かな。うん、でもまあどっちも普通に可愛い。どっちもおすすめ。強いて言えばとかない。普通にどっちもおすすめ。大きくはない。その通常サイズぐらい別に。でもそのどっちか比べた時に気持ち、カラコンウィンクの方が大きいぐらい。気持ちね。そう。
多分吹き出しとかも上にあったりとかするから気持ち大きくなってるかなって感じ。新衣装の方は名前がこの足元についてるから。でもピョンズの人にめっちゃ聞かれる、え、もうピョンズなんだけどどうしたらいいのって。もうこれを見てなんか自分のあれモチベに、モチベというか戒めというかしてください。はい、いつもよりも念入りにコンシーラーを塗ってます。あの全然意図はありません。なんか時間があるんでそれだけです。お、 CD フラゲやったね。黒とか消してみたり でもそんな時間ないんだよね、うちこんななんかのんびりやってるけど、ここは時間ないんだよね。そのメイク、劇場メイクが時間あるんだよね。そうだから別にここに時間あるわけじゃないから、ここあんま時間割けないんだけど、髪の毛もやんなきゃいけないし、やばすぎー。いやタクシー行く前に CD 届いて、あれだよきっと握手会までこれを聞きながら楽しみに行ってねっていう粋な計らいですよね。そんな発想ミスとかじゃない、粋な計らい。
今日受け取れたな、だって。止まい。まあ、フラゲ日は明日だからね。ん？今日なのか。あ、今日か。もう今日16日か。家に取りに届くとまずいので佐川に取りに行きました。なんで、なんでまずいの、なんでそんなこと起きるの、どういうこと、何か隠してるってこと。何か隠し事でもあるってこと。うちらは隠したい存在ってこと。ねえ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 、怖っ。話をしてすぐ別れた。運命はいつもシナリオがないのさ、思いもよらずに突然展開するものさ、本人たちが驚いて急接近。あ、どうなるの、おさまさん。これ流れてたよね。レディオから流れてくる。握手会の会場で。その準備はできた。ちょっと下敷き置いとこう。ファンデーション持ってこう。ピンときた。ピンときた。君は宇宙人。みんなとはどこかが近く。今日第4話放送。あ、劇場と錦糸町は同じ私服です。ちょっとさすがに着替えれない。さすがにそんなにいっぱい服持ってないし、まず着替える時間とかないから、さすがに同じ服です。おすすめのメイクブラシ、え、リリミューのこのチークブラシがめっちゃ私はおすすめで、めっちゃのせやすい。ここのチークめっちゃおすすめ。リリミューって指原さんのあのブランド会社なんですけど、そうだから、そのすごい安心感もあるし、サッシーさんが作ってるっていう、おすすめです。初めて聞かれた、メイクブラシおすすめありますかって。
かなかブラシだけ聞かれることってないからね。この間ファンの方にマック、あのブランドのね、ブランドのマックのメイクブラシを1本もらったんだけど、なんかどこに使えばいいか分かんなすぎて、そう、まだ使ってない、どこに使おうかなって悩んでる、悩んでる最中。なんかアイシャドウ用のブラシの感じでもなかったし、どうしようと思って、何に使うのがベストかなって考えて、まだ使ってないです。すごい分かりやすい、私使ってる色めっちゃここメイクのね下地でね、この色がめっちゃ便利だからめっちゃ使っちゃうのよ。そしたらここだけなくなってく、真面目にやってるメイク。あれ、ピンクのライナー入れてなかったっけ？この間抜いた、あった、入ってた。ピンクに足してみました。
そう、アイスのポイントめっちゃたまった。みんなが協力してくれたおかげで嬉しい、ありがたい。本当に全力でアイス食べれる。かわいい、ありがとう。ちょっとつけすぎた。でもなんかさ、一時さめっちゃ暑かったけどさ、とあの気温ちょっと落ち着いてきたよね。普通に夜エアコンなくてもいける。なんか前はエアコンないと無理みたいな感じで、私配信の時もエアコンつけてたけど、なんかちょっと収まってきた。え、もう秋？早くない？もう秋なの？早くない？マジアイスありがとう。もう秋来ちゃった。君だけが秋めいていた二人の季節。切ない風が風が吹いている。まあ夏は夏で夏の良さがありますからね。今何回夏って言ったでしょう。正解は3回でした。すごいどうでもいいクイズ。え、夏は夏で夏の良さがありますからね。3回です。ここに髪の毛いる、気になるって。よし、今夏ってな、いやいやいや、じゃあ10回ぐらい。めんどくさくなっちゃった発表、めんどくさくなっちゃった。10回ぐらい言った。アイライン、
ッケー、アイライン。私はいつも、もう最近は目尻にしか引いてない。よし髪の毛の前にまつげちょっとだけやる。そう、ギャンギャンは劇場ついてからギャンギャンにする。あれ、意外と時間ある。ストレートでいい。そう、劇場あるからね、なんか変に巻いちゃうとね、劇場でメイクさんに綺麗に巻いてもらえなくなるから。ストレートにします。あれ、これもっと待ってたやつどっか行った。今日公園ひゆかいる？ひゆかにピン借りたままなんだよね、うち。いないかな。明日必ず会えるか。でも明日だ。いないの、ひゆち。つらい、寂しい。まあ、でも私の中では誰かいれば、4人のうち誰かいればいい。ゆいさん、みずみん、レミヒューのうち誰かいればちょっとでも幸せになれるので。そう、今日はゆいりさんがいるからもう幸せ。ちょっとだけ内巻きにしていこう。昨日さ、ちゃんとドライヤー頑張ったからさ、え、マジで髪の毛綺麗なんだけど。嬉しい。ありがとう、昨日の自分。おはよう、みんな。おはよう。ハピョン、11時過ぎには配信終わる。
それまでに頑張って髪の毛作る。ちょっともうちょっと一個ずつ丁寧にやった方がいいかな。もうちょっと丁寧にしよう。なんかざっくりアイロンざっくりやりすぎた。え、なんかアイロン200度になった。やめてやめてやめて、髪の毛なくなる。聞いてください、日向がラディアント使ってた。私がすごい悩んでたヘアアイロン。そう、昨日握手会でえみたいな、なんか見たことあるドライヤー出て、ドライヤーじゃないや、アイロン出てきてえみたいな。日向ラディアントなのって聞いたら、はい、よくわかんないけど使ってます。だから今度借りたいと思ってもうその時は自分の使ってた時だったから、今度借りようと思います。一回でもコード長いっしょって聞いたら、えマジで長いっすって言われた。やっぱそうなんだなと思って。めっちゃ時間かけてやってる。次こっち側。お疲れ。
アイロンで火傷したことありますよ。後になったことはないけど、熱っみたいな、全然ある。何回もあります。うん、女の子は基本あるんじゃない？まあ、男性でもアイロン使う人はありそう、普通に。人間失敗して強くなる生き物なんでね。まあ、なるべくしたくないですけど、やけど後に残ると困るので。これは絹状です。ちょっとこの時間の通知は何か分かんないな。なんだろう。さっきの時間は9点って分かったけど、オフィシャルショップだ、うちも。うちもオフィシャルショップでした。正解一緒。そう、オフィシャルショップだけ通知オンにしてて、新しいグッズ出たら宣伝しないといけないから。ツイッターはオフィシャルショップだけオンです。あとは基本オフ。こんにちは。ちゃんと仕事してるんだよ、こっちは。えらい。
よし、ストレート、気持ち毛先内巻き、前髪とまつげだけ。かわいい、ありがとう。そう、星屑テレパスのグッズも明日までなんですよ。みんなゲットしてね。全部可愛いから全部おすすめ。よし、マスカラします。今日さ、朝からまつげ2本抜けたんだよね。
私服だから一旦これぐらいでいっか。ギャンギャンは劇場はちょっともうちょっと待つ、マスカラ立ちたた出しますけど、ちょっとこの毛先のこのあたり、目尻のあたりつかない。劇場の時はしっかり。これは私はゆきりんさんのユーピンクのマスカラを使ってます。束感作りやすいけど、なんかすっごいギュインってなるわけじゃないから、ナチュラル盛りにおすすめ。私は今マツパしてるから多分すごいギュインに見えると思うんだけど、そう、これ多分普通のビューラーだったら全然普通のただのまつげなんで、すごいなんか派手すぎないから。でも細いところまでちゃんとついてくれるのでめっちゃおすすめです。5番じゃない、 U ピンク。ピンクのマスカラ番号はない、あんのかな。ちょっとシールつけちゃってるから見えない。束感がとっても作りやすいです。完成。その仕事用メイク、劇場用とはまた別、お仕事用のメイクが完成しました。ちょっと これで一旦劇場の前のお仕事に行ってきたいと思います。
き。かわいい。しっかりお仕事して劇場も頑張って明日のリリーベに備えたいと思います。いい時間、11時ちょっと前。みんなもオンデマでぜひアルピョンのことを探してください。よろしくお願いします。まあ今日は8人だからね、そんな探す目凝らして探さなくても多分見つけれると思うので、ぜひ見つけてくださいな、お願いします。ということで、それでは、すみません。ランキング読みます。いきます。1位、鉄道の8アットピョンズ、ハルピョン永遠推しさん、ありがとうございます。2位、マジカのバナナアット、本日も優勝祈願お願いします。もう大優勝、君は今日も大優勝、ありがとう。3位、ベベモンさん、ありがとうございます。4位、タカノンさん、ありがとうございます。5位、バンボシさん、ありがとうございます。6位ゆたぱぱ007さん、ありがとうございます。7位マジありがとう。8位マックミックさん、ありがとうございます。9位トシさん、ありがとうございます。10位ピアノマンさん、ありがとうございます。11位マーアットピョンドさん、ありがとうございます。12位大政015さん、ありがとうございます。13位マチャルさん、ありがとうございます。ということで皆さんありがとうございました。橋本顔などなどできましたので、私は今日も全力でハルピョンを頑張りたいと思います。今日はオンデマさんでぜひ皆さん、まあ現地に来られる方は現地でハルピョンのことを全力で応援してください。よろしくお願いします。また劇場でオンデマでVR でそれぞれお会いしましょう。それでは最後にランキングじゃないや、キャッチフレーズをして終わりにしたいと思います。はい、ウサギのようにぴょんぴょん飛び跳ねるのはハル、ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで6915盛り上がりの皆さんに切ってきた映画をお届けしちゃう、富山県出身ハルピョンこと橋本春奈でした。それではまたね、ありがとうございました。やばい、そろそろすぎて幸せ。ありがとう。バイバイ。またね。頑張ろう。おー。